はい、どうもこんにちは。はい、こんにちは。スプレーチャンネルです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日は、はい、ユニオンビンディング、ユニオンビンディング、はい、2022-23ニューモデル、はい、3機種用意しました。はい、ウルトラ、これ新しいやつですね。はい、はい、新しいデザインのやつですよ。はい、ウルトラ、アトラス、はい、ストラータ、はい、うちの一押し3機種ですよ。おー、はい、まあ、おすすめ、何がおすすめかって言ったら、はい、まあ、使い心地とか、まあ、それぞれ特徴があって、その辺をこうザザッとババッと説明したいと思います。よろしくお願いします。ニューモデルの、はい、ウルトラですよ。ウルトラ、スポーツカーみたいなこう流線形の、そうなんですよ、形がなんかもうビンディングで初めて形かっこいいなと思って、初めてです。かっこいいよね、はい、なんかシンプルなんだけどこう作り込まれてるっていうか。そうですね。そう、まあ、ハイバックもこう外側のなんかデザインに見えるんだけど、はい、4枚のハイバックがこう合体して出来上がってるハイバックなんで、ね、あ、マジですか。そうなんでね、まあ、外側のやつからこう何枚か合わせてって1枚のハイバックになってってるんだけど、すごいしなやかで柔らかくて。あ、そうなんですね。そう、他のハイバックに比べたらダントツ柔らかいね、これね。へえ、うん、でこう一番下側のこのウレタンのフットベッドの間のこのオレンジの部分ね、はいはい、こう一番下のフットベッドよりもちょっと素材が硬くて、はい、ウレタンなんで柔らかいんだけど、はい、一番下の黒いウレタンよりもこうちょっと硬くなってて、まあ、より力が伝わりやすい、まあ、全体的に柔らかいからこうサーフライドっていうかパウダーとかこうスノーサーフの世界にはだいぶいいんじゃないかなって言われてて、すごい話題になってるんで今。へ、うん、もうストラップもすごい柔らかくて、本当だ、トゥーストラップも肉抜きまくってて、もう超軽量だよね。ですね、軽そう、うん、大注目株っていうかね。はあ、そうなんですね。でディスクもミニディスクって言って、あ、はい、あの後で紹介するストラータと同じ小さいディスクなんだよね、はい、ミニディスクって、ね、うん、よりこう中心的に硬い部分が中心的に集まるので、はい、こうビンディングがこうトーションってこうしなる感じと、そう、板についてくる感じがいいって言われてて。なるほど。この真ん中に置いてあるアトラスは、お、これレギュラーディスクって言って、はい、大きいディスク、大きいですね、うん、なのでちょっとカチッとした仕上がりになるね。へー、そう、まあ、今説明します。これアトラスね、はい、カービングとかスピード重視のビンディングなんだよね。ほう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 、うん、遊びに使えないかって言ったらそうではないんだけど、はい、よりベースプレートもハイバックもストラップも比較的全体的にちょっと硬く仕上がってるので、あ、やっぱりカチッとしてるんですね。やっぱりエッジグリップ、強いエッジグリップだったりとか、まあ、高速でやっぱこう強くエッジを押す、かけるってなるとしっかりしてないとやっぱこうちょっと頼りがいがないっていうところから、そうですね、そう、しっかり出来上がってる、まあ、カービングをやる人にやっぱ使用してる人が多いんだよね。あ、やっぱりリスポンス重視っていう、ね、そうそうそう、フォワードリンもこのダイヤルくるくる回したらハイバック倒れたら起きたりとかするんだよね。え、かっこいい、かっこいい、ね、かっこいい、ちょっとメカメカしい感じ、ちょっと男の子にはちょっとロマンを感じるものですね。なんだけどこうカントベッドって言って、はい、こう足を乗せるところに角度がついてて、あ、まあ、インサイド側に角度がついてるからこうちょっと膝寄せやすいっていうかね、あー、まあ、カービングにも結構適してるっていうか、やっぱり世の中の流れ的にもやっぱりそういうのが多いんですね。かもしれないね、はい、うん、続いてこれネストラータ、はい、私も大好きなビン、大好きなやつですね。そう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 、これもカントベッドってインサイド側に角度がついてるフットベッドで、はい、フットベッド自体もオールラバーで、はい、まあ、前回もなんか板傷つかないよって、そうですね、うん、このウルトラもそうなんだよね、やっぱね、はい、ウレタンで板に優しい、はい、まあ、だからミニディスクで、フットベッド柔らかくて柔らかく操作できるしなやかに動くっていう感じのような気がするんだけど、はあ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 、インサイド側のアンクルストラップもね結構大胆に中抜きされてて、なんかすごいですね。で本当にこう線で止まってるような感じだけど、はい、軽量かつ、しなやかで、柔らかく仕上がってて、へー、ウルトラに比べるとちょっとストラップとかハイバックとかもちょっとしっかりしてるなって感じするんだけど、ユニオンが示してるビンディングの硬さ10段階のこう数字で表してるんだけど、はい、ストラータもウルトラも6っていう数字で、はい、アトラスは8って言ってやっぱちょっと硬い、ね、やっぱちょっと硬いですね。そうそうそう、まあ、最近どこのメーカー見ててもこう柔らかいフィーリングでそのスノーサーフ、パウダーライディングに特化したビンディングを結構フィーチャーしてるような気がするんだよね。自分もそのビンディング好きで、はい、うん、まあ、ユニオンもこの3機種おすすめですよっていうこう2機種は
こうパウダーにもすごい使いやすいビンディングじゃなんじゃないかなって気がするんだよね、はい、うん、まあカービングもしっかり、パウダーって言ってもカービングには使えないかって言ったらそんなこともなくて、まあ操作がしやすい、はい、扱いやすいっていうところからカービングにも全然使えるんだけど、まあより強いエッチングのカービングと、まあ自分で操作できる気持ちがいいカービングと、なるほど、いやなんかモデルによってしっかりと分かれてるっていうのはやっぱ選択肢としてありがたい、ね、そうだね、まあ自分の好みによってこうビンディングも選ぶ、道具も選ぶ、まあブーツも板もビンディングも、はい、それぞれ自分の好みに合わせて、いろんなものをチョイスできるっていうかね、そうですね、やっぱりそういうのって大きいですよね、そうそうそう、だからモデルによってはこれとこれって実はそんなに変わらないんじゃないかなってこう迷う時もあるので、そうなんだよね、はい、そうちゃんと分かれてるのいいですね、なんかこうざっくり振ってるとやっぱその硬さだったりとか、はい、そのカントがついてるとか、まあ、ストラップが硬い柔らかいってやっぱいろいろ比べると違いがすごいよく分かって、あ、うん、またその選び方もちょっと楽しいんじゃないかなって気がするんだよ ね、 この3機種はちょっと本当に要注目っていう感じ、ね、そうですよ、はい、うちのこのユニオンビンディングの一押し3機種、はい、ウルトラ、アトラス、ストラータ、ぜひチェックしてください。はい、はい、来期のユニオンビンディングでした。どうもありがとう。ありがとうございます。はい、また。